かわいそうあれ。いや、そうで行くよ。
左側です。ありがとうございます。ご利用電車は普通電車下ったいです。終電東山で脱出ゲートしてまいります。4号車、5号車は特別車両の列車です。ご利用には通常車検の他にグリーン券が必要となります。なおグリーン券は駅での発売額と車内での発売額は異なりますのでご注意ください。お客様にお願いします。優先的には電車の駅をお送りください。乗り換えバスはマナーモードに設定の上通話をしてください。ご利用お願いいたします。では川崎です。
です。南武線、上りと立川方面は5番線、6番線にお回りください。
品川です。お出口は右側です。お降りの線車内にお忘れ物ないよう出前にご一度お確かめください。ただし浜松町方面は1番線の席ご案内、渋谷方面2番線、連続線は13番線にお回りください。品川38分の発車となります。2分ほど停車をいたします。